日本男子の雪を魂に強烈にアピールしてみろ橋本慎也まずは赤コーナー戦いのミクビクトル・ザンゲフがコされました権田返しブルーザー日本男子橋本慎也がコールされました 格闘衛星、東京ドーム、東京水道橋は東京ドームからお届けしてまいります、IWGP 王座争奪トーナメント、準決勝の第2試合であります、橋本信也対ビクトル・ザンギエフ、この勝者が決勝戦に駒を進めてまいります、どんでん返しのブルドーザーが戦いのミグ戦闘機か、さあ、コレゴンが鳴らされた、打ち鳴らされました。 炎上に響いてまいりまりしたさあフロントからがっちりと、ベアハージの体勢か、橋本、橋本劣勢に回っているか、強引に投げるか、このあたり、一つ一つの戦いにものすごさを感じてならないわけでありますが、非常、はい、に新鮮なカードが生まれました、橋本とザンゲエフ、いかがでございますか あの橋本選手がですね。あの普通の人が見ましたらね。あのなんか怖そうな顔って言いますけどね。僕なんかこういうクから見ればですね。いい顔してますね。相手に対してその一角があるわけですよ。右顔してますよ。まあ、橋本選手ですね。先ほど長州に行くとですね。幸運っていうか実力っていうかですね。うまいとこで勝ってしまいましたね。運も実力のうちと言いますからね。日本人が今4人いてですね。最後の取砦ですね。頑張ってほしいって感じありますね。はい。 先ほど藤波がベイダーで負けてしまいました、それによって日本はこの1人、橋本1人が残ってしまったわけでありますが、でもさ、はい、我々、この IWGP 王座総ストーナメント、ベース決戦も見てみたい気はしますが、はい、やはり日本がどっこい生き残ってほしい。そうですね、えー まあ最後のトりでこの橋本慎也に頑張ってほしいところでありますが、浦和トリでグランドに持って行きました山、はい、山本櫻井の国にこの橋本がソフトウェアと遠征されてましてま我々も同行したわけなんですけれどもねこの橋本、かなり向こうでいろいろなところを学んだと豪語してやまなかったんですが、はい。はい どうですか今アメ,リカのアメリカの方にもですね、はい、海外遠征をしている、はい、日本に戻ってきてのこの橋本をご覧になっていかがですか、はい、やっぱりですねいろんなところ行くでしょう、うん、行けば行く方ですね彼は成長しますね急順<ー>の進むのが早いわけですよなるほどさあ頑張って投げていった甘い能天から落ちたいったぞ橋本どうにか止まれる このあたり山本さんはいフロントスープレックスかなり鮮やかに鮮やかに高角度から見舞っておいて、はい、すぐに腕を決めに行きました、はい、このありプロレスのテクニック覚えてきましたね体に染みついてまいりましたねで、はい、今リングに上がれ上がれって言ってるでしょ、はいまあ、これのとこ覚えてきましたねこの挑発、はい、まあ今までには四角い ジャングルは経験したことのないだけに、はやり何かこういろんな VTR、あるいは体でしっかりと覚えてきたのでありましょうか、飲み込み早いですね、飲み込み込早いです、ねはい、スポンジのすよはい、双方とも格闘技においては、絶対に自分がトップだと思ってやまない2人であります、ビッグル、ザンギャー2橋本、ここで首だけに持ちだった、うまく腰を回転させました、しかししっかりと腕をガード。そして これはもうさん、はい、上手いですね。プロレスの技ですね。そうですね。えー、ヘッドシュターズ、スース腕を決めにいってんですね。そうですね。まあこれからうまくしますと、嬉しい学生日の体戦に持っていくわけでありますが、はい、しかしこの辺りやはりソビエトの特訓というものが身についているんでしょうね。はい、これでもね、あの本当はですね、ヘッドシュターズやなんか腕でも決まるんですよ。腕をですね、自分の腕を相手の腕の下に生きはつ、ね、決まるんですよ。えー、はい。 ソビエトのセコンド陣の顔もかなり鋭く光っているわけでありますね。さあザンゲフこの1967年生まれで、私はロシア共和国ハボラフスク市出身の27歳であります。うまいですねこのあたり。腕を人に持ったっていきますけど。はい。惜しいからですあれ中国でしたら決まりましたよ。ああ。まあこのあたりは橋本やはりリングそしてロープをしっかりと体で覚えてるだけにうまいですねあなたですね。はい。さあ橋本ザンゲフ。 ちょうど天童の月きのように、つま先がしっかりと相手の喉裏にヒット、っっっしかし今度は変形のプレッパスターになりましょうか、DDT か、デンジャラドライバーのようなになりましたよモスター、はい、今一発目ですね、えーあの、喉から顎に入ったんですよ、二<ー>発目は胸、三発目に受けてもらえてしまいましたて、ね、ま、えー、あれかなり効いてますよ。 このザンギエフは鋼鉄の首を持つ男と人も知られているわけでありますが山本さんはいしかしその首をかっきりがごとくにあのシューティングすごいものがありましたねやっぱりよくさすがこらえていますね、えー、さあグランドに持ってきたプテクニックだこのあたりは出演場でありましょうかビクターズザンギエフ アマレツフリースタイルの9 0キロ級、1981年、世界ジュニア選手権優勝、82年はヨーロッパジュニア選手権優勝、85年はワールドカップ優勝、88年、トび出国際トーナメント優勝、そして88年にはソ連カップの優勝、まさに優勝という言葉しか彼は知らないわけでありますが、さあビクトル・ダニエフ、この橋本をしっかりと落としていかなければ決勝戦に駒を進めることはできないわけであります。決まりりそうですね 橋本しかしこここはこらえてほしいいやきっとしたらダメです日本男児,本男児右肘関節が完全に決まってましたね<う>今危なかった危なかった足元なんとかなんとかヘクシダーで取られたフリグリッと回るさあポーズ飛びカウルこの後でアバレススタインでありましょうか山本さんはいしかしそういう人との断言をうのスタミナというのも大事もあるよね今はですね暴れながら回りながら、はい、そして最後はですね立ちましたけどね やはり暴れたところに隙間ができる、はい、この隙間をうまく通って、登っていきました、はい、いつもの山本さんの,あの小鉄さんの教えをそのまま実践するような格好でありましたね、絶対に動かないとです、ねえー、隙間が開かないんです,そうですか、おじいさんがサンボ、お父さんがレスリングで名声を発していた格闘技一家に生まれました、予兆チャーリーの頃から柔道を始めていたと言われるこのザンゲーフ、さあ、しかし、背中から落としてまいりましたザンゲーフ、そしてすぐにグランドのテクニック、<ー>この後はまた行きますよ 暇がないですね山本さん、それにしてもこのソビエト遠征の勉強がしっかりと実っているのか、橋本、アメリカ遠征の留学生の気持ちでありましょうか、日本にこのために戻ってまいりました、ス山本さん、はい、先ほどの,あの右の腕の関節技ですね、あのダメージはかなり強そうですね、自ら、ね、の方を張って、喝を入れた橋本さあ、日本のために、日本の,この国のために、日本のプロレスラーのために頑張らなくてはいけない。 IWGP 王座ドストーナメント、三国対抗でお届けしてまいります、準決勝、第2試合は白熱してまいりました、さあこのラフタッ歩をあらわにしてまいりました、この橋本慎也であります、山田さん、この残虐エの目がかなり怖いんですよね、そうですね何を考えているかわからない、ソビエト陣独有のこの丸してありますがさあ、ロープの反動を誓ってフロント戦が通行止に投げていく。 このラフサッポウですね、ハリー、そうですね、ラフサッポウ、後ろも足がいいですねフライングレールキック、そのあたりはト本、真骨頂か、足をたたき込んでいく、フィアホールクロック、4の字の大会に持っていきました、5万3800人の大観衆、まさに同点に達勝というところになりましょうか IWGP ヘビー級王座決定、東京ドームハイトオーをメえた準決勝第 2, 第2試合、ビクトル・ダニエーフ、橋本ン也。 まさに興奮の列も沸かしている東京ドームがあります、オールのビジョンに打ち出される2人の戦いはまさに朝と涙の決勝でありましょうか、ダンゲーフの競争が険しくなってまいりました、山本さん、いかがですか、えー、完全に入ってました、ねえー、こうってこういうのを食らったことないわけです、ねはい、これはれで、ね、危ない危ない、バルセロナのオリンピックを勝って、このプロレスにプロレスにしっかりと参点してしまったこのビクトル・ダンゲーフがここでギブアップ。 フ,ィギュアフォーレッグロック、アマチュアのレスリングにはない、このプロレスの伝統的な大技、足4の字型めによりまして、橋本慎也がビクトル3ゲームから2番を奪いました、今の試合、白熱いたしました。うまかったですね、えー それとですね橋本の若さの勢いですね、そうですねはいこの勢い、さあビッグバンベイダーに通じるとありましょうか、IWGP 王田争奪トーナメント決勝戦はこの橋本とビッグバンベイダーで争われることに決定いたしました。